農林水産省は需給の推移を慎重に見守りつつ、今後の備蓄米の買い入れについても検討していく考えを示しています。農林水産省は需給の見通しや流通の実態把握に課題があったとして、これまでの状況を総括しています。2026年産に向けた政府備蓄米の第4回入札が実施されました。第4回入札における対象物量は3332トンに設定されています。今回の第4回入札では3332トンの落札が決定しました。それでは具体的な検討内容について見ていきましょう。農林水産省は今後の備蓄米の買い入れを需給状況に合わせて検討する方針を明らかにしました。需給見通しや流通実態の把握状況に基づき、これまでの経緯が総括されています。まずは仕組みから解説します。備蓄米の現状を見てみましょう。背景には需給見通しの変動による影響があるとされています。流通実態の把握状況についても総括が行われています。次に具体的な入札の動きを確認します。2026年産に向けた第4回入札がすでに行われました。今回の対象物量は3332トンに上ります。これは食卓に並ぶお茶碗のご飯の数に換算すると膨大な量になりますね。落札はすでに決定していますが、結果の公表は2月10日の予定です。市場の動きを左右する重要な局面と言えます。それでは家計や農業への影響についてです。実は今、輸入米の増加と備蓄水準の低下が同時に進んでいます。これは貯金残高が減りつつ輸入が増えている状態に近いです。皆さんは最近の米の価格変動をどう感じていますか？各 JA が農家へ支払う概算金は大幅に下落したとされています。需給バランスの調整が今後の大きな課題です。それでは具体的な入札の動きを見ていきましょう。まずは今回の買い入れの仕組みについてお話しします。政府の買い入れはいわば食料の貯金箱を作るようなものです。農林水産省が需給を調整するために行います。次に具体的な実施内容です。2026年産の米に向けた第4回入札がすでに行われました。今回の入札の対象物量は3332トンとされています。これは私たちの食卓を支えるための大切な量です。背景には需給の見通しの違いなどがあると言われています。市場の動きを反映した大規模な仕組みです。落札の行方は決まっていますが、その詳しい結果については2月10日に公表される予定となっています。入札の結果は市場の価格を左右する重要な指標となります。皆さんの生活にもインダイレクトに響く可能性があります。次に家計や農業への影響についてです。入札の行方は今後の米の流通を占う大きな鍵となります。お米約1万6000食分に相当する3332トンの入札が決定しました。しかし農家の手取りは減少傾向です。JA が支払う概算金は大幅に下落しています。米の価格と農家の収入、このギャップはどうなるのでしょうか。農家への米の概算金が大幅に下落したことが報じられています。JA が農家に対して支払う概算金は大幅な下落を見せています。農家への米の過払い金が大幅に下がっているという現状があります。JA の概算金が大幅に減少していることが指摘されています。農家への米の過払い金が大幅に下がってしまっています。JA から農家へ支払われる概算金が大幅に下落しています。それでは専門家の視点から今回の動きを深掘りしていきましょう。3332トンの入札は非常に重要な局面と言われています。市場の動向を見極める上で欠かせないステップです。数字で見ると今回の入札規模が持つ意味が見えてきます。流通実態の把握が政策に与える影響は計り知れません。今後の買い入れ方針を左右する重要なデータとなります。専門家の間では今回の入札結果が需給バランスの鍵を握るとの声もあります。単なる在庫確保ではなく市場価格との整合性が問われています。非常に繊細な調整が必要な状況です。こうした一連の流れは私たちの食卓にも関わってきます。今後の政府の判断が米の流通価格にどう反映されるのか注目が集まっています。次回の動向を注視していきましょう。これまでの動きを振り返ってみましょう。今回の入札では3332トンの物量が対象となり、無事に落札が決まっています。今回のポイントは3つあります。まず、政府は需給を見ながら買い入れを検討する方針です。次に、入札規模は3332トンとなりました。3つ目は、農家への概算金が下落するなど、流通にも影響が出ている点です。市場の需給バランスをどう整えるかが今後の大きな課題と言われています。次回は食料安全保障について詳しくお話ししていきます。ぜひチャンネル登録をお願いします。
それでは次回の動画でお会いしましょう。明日からのお米のニュースにも注目してみてくださいね。